また吐いてんのかよ西野。一番のとこお疲れ様です。でも僕は状況から察するに死後一日ってとこだ。犯人はガイシャをここに連れ込み鎖につないで腹を空かせた犬を放って立ち去った。いずれの殺害時もお母さん雨がっぱを着た不審者が目撃されてる。犯行当日はいずれも撃て。嘘だろ。沢村さん警察だ。道を入れろ。見つけてやる。僕は表現者だ。人を楽しませるアーティストだ。一緒あなたただの人殺しや。死刑執行。ミュージアム沢村遥を殺せ。